家事もしない嫁なんて失格よ。あんたなんてここから出て行きなさい。何も知らない、いや知ろうともしない義母は私にそう言い放った。私が今のこの生活を支えているというのに。すると夫は私に向かってこう言ってきたのだ。もう嫁やめていいよ。私の名前はのぞみ、34歳の会社員だ。私はずっと仕事漬けの毎日を送ってきた。そのため出会いが全くないままこの年になってしまった。そんな中、私は婚活アプリを友人から勧めてもらった。その友人はつい最近に結婚をしたのだが、なんと出会いのきっかけが婚活アプリだったそうだ。結婚を前提としてみんな登録しているから、遊びで参加している人が少ないそうだ。友人が結婚にまで至っているし、私もそろそろ相手が欲しいなと思っていたので、私は登録をしてみることに。最初は慣れない操作が多かったが、だんだん慣れてきてマッチングした人とも、ちゃんとメッセージができるようになった。そんな中で、私はメッセージのやり取りをしていて楽しいなと感じる人がいた。それがマサトという男性だ。マサトは私より2歳年下で、大企業に勤める会社員。私は彼とメッセージのやり取りを続けて会ってみたくなった。向こうからも食事に行きませんかとお誘いが来ていたので、私は彼と会うことに。そして実際に会ってみたのだが、すごく優しくていい人だった。年収も高いし顔も悪くないし、どうして婚活アプリなんて使用しているんだろうか、という疑問さえ浮かんだほどだ。私たちは意気投合し、それからもデートを重ねていった。それから結婚を前提としたお付き合いがスタートしたのだ。今まで全く恋愛をしてこなかった私は、デートのたびに緊張していたが、彼はちゃんと私のことをリードしてくれた。そして順調に交際を続けていき、ついに彼からプロポーズを受けた。のぞみ、俺と結婚してください。はい。私はとても嬉しかった。幸せの絶頂とはまさにこのことを言うのだろう。私はすぐに婚活アプリを教えてくれた友人に報告した。彼女はとても喜んでくれて、私の結婚を祝ってくれた。それから結婚の報告と両家の挨拶を終えて、私たちは結婚式を挙げた。まさか本当に結婚できるとは思わなかったので、友人にはとても感謝をしている。それから私と夫は新婚生活を始めた。夫からは家庭に入ってほしいと言われたので、私は会社を寿退社して専業主婦になった。そして夫のために家事を頑張った。夫は大企業に勤めているので、私が専業主婦でも2人で生活するだけの稼ぎはある。だが私は財布の紐を緩めないようにして、節約できるところは節約をしていった。そのおかげで、毎月それなりの金額を貯金できていた。この調子なら子供が生まれたとしても問題なく生活できそうだ。そんなことを思いながら、私は専業主婦として夫を支えることに専念した。だがそうして結婚してから1年が経った頃、いきなり夫がこんなことを言い出した。のぞみ、俺、ちょっと自分がどこまで頑張れるのか試したい。え、学生の頃に尊敬してた先輩と起業することになったんだ。起業。私はびっくりした。今までの大企業での仕事を捨てて夫は起業を選んだのだ。もちろんすぐに前くらいの、いや前以上の収入が期待できるから。本当に？信頼してくれ。俺、頑張るから。夫がそう言ったので、私は彼を信じることに。だがそれでもまだ子供がいたわけでもなかったので、私は夫が働いている間の平日の日中に働くことにした。パートで働いて少しでも貯金を増やそうと思ったのだ。夫は起業をしてから一生懸命働いているようだが、それでも収入は激減した。
パートで働くくらいじゃ足りなかったが、それでも少しの足しにはなっていると思う。夫は思うところはあったようだが、収入がほとんどないから、私がパートに出ていることを止めることはできなかったようだ。俺は嫁には家事だけで済むようにしたかったんだけど、まさか数ヶ月経ってもこんなにも稼ぎが増えないとは思わなかったよ。本当にごめんな。いつになく弱気な夫。私は優しく微笑みながら夫を励ました。最初は稼ぎなんて少ないものでしょ。それにそれまではたくさん稼いでくれて、私たちの生活を守ってくれてたから全然いいわよ。これからは二人で生活を守っていきましょう。私はそう言って、自分もどんどん働きに出ることにした。だが単純に労働時間を増やすだけでは、多少収入が上がっても増える負担の方が多い。そこで私は在宅でできる仕事をすることにした。私はもともとイラストレーターの仕事をしていたので、それを在宅のフリーランスとして仕事を受注できないかと考えたのだ。そして SNS のアカウントを作ったり、フリーランス向けのサイトをチェックして仕事に応募したりした。すると少しずつ仕事の依頼が入るようになった。最初は単価が安いものばかりだったが、それでも数をこなしていくうちにどんどん仕事が増えていった。そして単価も上がっていって、気づけば収入は月に20万くらいにまで上がった。そうなると一気に心が楽になった。夫の前ではああやって強がってはいたけれど、不安だった部分は大きかった。だから私自身の収入が増えたことは本当に嬉しい。のぞみ、ありがとうな。そうやってのぞみが稼いできてくれるおかげで、俺は好きなことができているよ。絶対に俺は会社を成功させて、これから楽をさせてやるからな。ありがとう。夫の会社に関しては、一緒に起業をしている人と共同で経営をしているから夫だけの問題ではない。それに事業を成功させるのは相当大変なことだろう。私は気長に待ちながら、自分個人だけでの仕事をどんどん伸ばしていくことにした。だがそんな中で、思いもよらない出来事が起きた。ある日、義母が家の階段から転んで腰を痛めたという連絡を受けたのだ。義母は数年前に義父を亡くし、それからは義実家に一人で住んでいる。そのため腰を痛めた状態では、身の回りのことを一人でやるのは大変らしい。重いものとかも持ち上げられないみたいでさ。結構大変なんだって。夫は心配そうにそう言った。そうなんだ。だけど、一緒に暮らすわけにもいかないしな。夫は少し気まずそうにしている。それは私が義母のことを苦手だということを知っているからだ。だが夫としては義母のことも心配なようだ。義母はなぜか最初に結婚の挨拶に行った際に、私のことを無視してきた。気のせいかなと思ったが、夫が私の話をしてもとても興味がなさそうにしていた。だからきっと私のことをあまり気に入っていないのだろうと思った。それから定期的に義実家には行っていたのだが、その都度義母は私への態度が冷たかった。それは夫もなんとなく感じていて、俺が帰る時に無理して一緒に帰ってこなくていいよ、と言ってくれたのだ。それからは私はあまり義実家に顔を出さなくなった。そのおかげで義母とほとんど関わることはなくなっていた。きっと夫は義母が一人で大変な状態だということで、できれば少しの期間でもいいから一緒に暮らしたいと思っているのだろう。だが私と義母の関係のことも分かっているから、なかなか自分から言えないのだろう。少しの期間でいいなら、私たちで面倒を見ることもいいけど。私がそう言うと夫は、本当にと言って嬉しそうな表情をした。しばらく義母とは関わっていなかったから、私への態度も変わっているかもしれない。それに夫にはできる限り仕事に意識を集中させてほしい。だから私は自ら提案したのだ。
すると義母はすぐに私たちの家へとやってきた。まるで待ってましたと言わんばかりだ。それにはちょっと驚いたが、まあ日々の家事が大変な状況であることを考えると、すぐにでも来たかったのかもしれない。こうして始まった同居生活。義母は私にも丁寧に挨拶をしてくれて、これなら大丈夫そうだなと思った。だがそんな考えはすぐに取り下げた。義母は平日の日中、私と家に二人きりになると途端に態度を急変させた。あんた、専業主婦でゆっくりしてるなんていいご身分ね。暇なら私の肩でも揉みなさいよ。私はゆっくりなんてしていない。私の1日のスケジュールはかなりタイトだ。朝は朝食に夫のお弁当を作り、洗濯をして軽く部屋の掃除をする。そして仕事に取り掛からなければならない。私は仕事に入る前に、仕事中に飲むカフェオレを作っていただけだ。それをゆっくりしているだなんて言われたくない。だが義母はそんなことお構いなしに私を罵倒してきた。マサトの稼ぎに頼っているくせに、好き勝手やって本当にひどい嫁だわ。今までもそうやって家事をサボってきたの？マサトがかわいそうだわ。義母は私を悪者のように扱ってきた。私は苦笑いをして軽く流しつつ、お茶菓子を用意してますので、お好きなタイミングで食べてください、と言って自分の部屋に行った。義母は甘いものが大好きなので、お茶菓子を出していれば少し機嫌は良くなる。その暇に私は部屋に入って仕事に取り掛かった。義母のせいで少し時間のロスをしてしまった。私は遅れを取り戻そうと集中していた。すると1時間ほど経った頃だろうか。義母が私を呼び出してお茶を入れるように言ったのだ。お茶くらいはご自身で入れてもらえないでしょうか。私は部屋で仕事をしているので。私がそう言うと義母は目を見開いた。はあ、適当な嘘をつかないで。あなたは専業主婦でしょ。ずっと家にいるくせに仕事なんてしてないでしょ。いや、私は在宅ワークで仕事をしてまして。リモートワークをしてるって言いたいの？そうです。やっぱり嘘つきね。え？あれは会社員が自宅で仕事をすることを言うんだから、あなたは違うでしょ。会社から仕事をもらっている会社員じゃないんだから、あなたはパソコンでただ遊んでいるだけだということが証明されるわね。義母は私がちゃんと説明しても理解をしてくれなかった。それどころか私が姑に立てつくダメな嫁として、さらにあたりがきつくなった。毎日のように罵倒されて、仕事の邪魔までもしてきたのだ。勝手に部屋に入ってくるし、何度も呼びつけてくるので本当に参ってしまった。昼間は義母の目を盗んで作業をするしかなく、その後は晩ご飯を終えて義母が寝てからの作業になってしまう。だが次の日の朝は、3人分の朝食と夫のお弁当を作らなければならない。私は心身ともにボロボロになっていた。夫は私が辛そうにしているのに気づいたようだ。どうしたの？仕事が忙しいの？家事との両立が大変とか？心配してそのようなことを言ってくれる夫だが、義母が原因だということは言いづらかった。夫に余計な心配をかけて彼の仕事に支障をきたしたくなかったのだ。だが夫は私に少し休むように言った。明日から土日だから家事もサボりなよ。必要なことは俺がやるからさ。夫がそう言ってくれて嬉しかった。そして私はお言葉に甘えて、翌朝は早起きせずにゆっくり寝た。居間に行くと夫が私の代わりに朝食を準備してくれていた。スクランブルエッグ、美味しそう。トーストももう少しでできるから楽しみにしてて。ありがとう。私は久しぶりに朝食作りから解放されて嬉しかった。だが私が居間のソファでゆっくりしていると、
起きてきた義母に怒鳴られた。ちょっと、のぞみさん、何をしてるの？え、マサトに家事をやらせるなんてどういうつもり？専業主婦が自分の仕事をサボるんじゃないわよ。義母は夫がいる前なのにもかかわらず、私を怒鳴ってきた。ちょっと母さん、何してるんだよ。マサト、あなたは優しすぎよ。そうやってると、この女はどんどん調子に乗るわ。ただでさえマサトの収入で好き勝手してるんだから。代わりに私がこういう女への正しい対応をしてあげるわ。そして義母は私の目の前まで近づいてきた。家事もしない嫁なんて失格よ。あんたなんてここから出て行きなさい。何も知らない、いや知ろうともしない義母は私にそう言い放った。私が今のこの生活を支えているというのに。すると夫は私に向かってこう言ってきたのだ。もう嫁やめていいよ。え、夫のいきなりの発言に戸惑う私。義母はニヤニヤしている。マサト、いいわね。この女と別れるってことだろ。夫は義母にそう言われると違うよとすぐに否定した。このまま嫁の状態だとのぞみがかわいそうすぎるんだよ。だから俺が婿養子になろうかなって。マサト、何を言ってるの？母さん、のぞみのこといつもそうやっていびってるんだろ。そんな私は。夫の指摘に義母は動揺したがごまかしていた。すると夫は何かを引き出しから取り出した。これ、ボイスレコーダー。なんだかここしばらくずっと、のぞみの様子がおかしいから仕込んでおいたんだよ。まだ聞いてなかったけど、母さんとのぞみの会話を聞いてみようか。夫がまさかボイスレコーダーを仕込んでいたなんて知らなかった。義母も知らなかったようで慌てている。そして再生された音声には、義母の私への罵倒の音声がたくさん入っていた。母さん、これどういうこと？それは。やっぱり、嫁いびりをしてたってことじゃないか。私は別に。出ていくのは母さんの方だよ。俺の大事な嫁を傷つけて苦しめるのは許せない。腰が痛いならヘルパーを呼ぶとか、最悪施設にでも入ってくれ。そんな。それにな、母さんは何か勘違いしてるかもしれないけど、今はのぞみの方が稼ぎは上なんだよ。俺はまだ会社が軌道に乗ってないから、月に8万程度しか稼げてないんだ。だけどのぞみはイラストレーターとしての仕事で、今は月に30万ほど稼いでいるんだ。俺たちの生活を支えてくれていたのはのぞみなんだよ。そんな、まさか。義母は夫の言葉に絶句していた。のぞみさん、ごめんなさい。私、知らなくて。何言ってるんですか？私、何度も説明しましたよね。それなのに聞く耳を持たなかっただけじゃないですか。今さら謝ったって遅いです。もうお母さんとは一緒に暮らせません。母さん、のぞみがこう言っている以上、ここにいさせるわけにはいかない。荷物をまとめて出て行ってくれ。義母は夫にそう言われ、顔面蒼白状態になっていた。どうにかしてここに居座ろうとしていたが、どうにもならないとわかると最終的には諦めた。その後、義母は義実家に戻っていった。とりあえずはヘルパーを雇って世話をしてもらっているようだ。だが夫はもう義実家には帰らないと言っていた。まあさすがに婿養子になるという発言はあの時の勢いだったようだが、それでも私の味方になってくれたのは嬉しかった。そしてそれから半年ほど経ってから、夫の会社が一気に軌道に乗り始めた。収入も私の倍以上に跳ね上がった。時間はかかったけど、これからのぞみに楽をさせてあげられるよ。これからも夫婦としてよろしくな。うん、こちらこそよろしくね。夫とならこの先も仲良く、
幸せな日々を過ごしていけるだろうと私は思った。ご視聴いただきありがとうございます。本日の物語はいかがでしたか？チャンネル登録よろしくお願いいたします。では次の物語でお会いしましょう。